はざす、今日はね来てもらいましたよ、ババアです。毎度花火のババアです。よろしく。おばあね、今日来てもらったのは坂田恵子が今頑張って禁酒してるじゃないですか、やってるな、最初パフォーマンスかなとちょっと思ってたところもあったんですよ。まあ勘違いする人は中にはいてはるかもわからへんな、真剣にやってると思ってなくて、真剣にやってるで、それがなんかこう坂田恵子聞いたら、最初真面目にやってるっていうことを言ってて、でおばあに聞いても真面目にやってるみたいな。そうやで、真面目せんかったらもうあかんやろいうぐらいまで多分言ってると思うから、その身体的にやっぱり心配なところがあったから、でみんなで協力してちょっともうほんまに前へ進めなあかんないことで、今ちょっと一歩ずつやけど前へ進んで禁酒努力してるから。何がすごいかって、あんだけの酒まみれやった、あのさっきあった稽古はめっちゃ真面目にやってるじゃないですか。そうやで、さっきもねそこにおってなんか俺思ったのが、今ね坂田恵子が見えてる世界が違うと思うんですよ、もう一個上の世界のやつに行くんじゃないかなと思ってて。ね、行くね、やっぱしな、お酒をやっぱやめてな、やっぱ体的にもやっぱ身体的にもやっぱ健康な状態になれへんかって行かれへんや、今のままやったら無理やん。そうなんですよ、だから、なんか僕としては2年で有名させるって言って、でその後のことを考えてなかったけども、その後のことをジョー君が引き継いでくれて、逆に良かったなと思って、なんかこうこの野郎と思ったんですよ、酒飲んで後悔してて思ったけども、そりゃいろいろよ、まあな、あのトラブルやっぱしあるから、そういう状態やったらトラブルがなかったらおかしいぐらいやもん。僕らその病院に捨てていくとなくて、酒飲むのが当たり前で、でもそれをいかにこう少なくしていくのかということと、その体の害を起こさないために、あいつ言ってたその炭水化物取れよとか、ちゃんとお水飲めよとか、そういうことをしか言ってなかったので、ジョー君自体は病院に連れてきて、こうしていくわけ。それがな、稲ちゃんなりのサポートであり、ジョー君はジョー君なりのサポートやからな、どちらも愛でやってることやから、それはいいと思うねんね。稲ちゃんはあの海外とかよう行ってるから、まあ、兄貴会うことができひんやんか、私らは割とこの近くにおるから、まあ、日々割とよう姿見れるわけやん。だんだんとやっぱりちょっとこうな、状況があんま良くない状況になってきたからっていうのがあんねん。その分はやっぱエラちゃん知らん部分があるやん、やっぱり、まあ兄ちゃん私ら会うのと。そうっすね、ほんでエラちゃんもやっぱ僕に行くの忙しいから、やっぱ海外行ったりなんかしたらその空間が多いやん、私らよりも。だから私らの方がもっとこうなんかさ、詳しくあの子のそのまあ様子がわかるから、もうこれはちょっとやっぱ病院行った方がええんと違うかなっていうような感じを受けたわけやん。だから行ってきたんや、病院に。なんかね、本当にジョー君がそういうのやってくれて、これ本当良かったなと思いましたね。まああのジョー君だけじゃなくて、やっぱり私らのやっぱ意見とかもあったから、連れて行った方がいいやろな、そうやろな、そうしようか言うて、まあそういう形になったわけや。で本人は最初こって拒絶しとったんや。そうですね、もうめちゃめちゃ嫌がっとったんやけども、その時にね、連絡があってたんですよ、私とも違うと、あれはまあ人間で生きていくし、こんなのされるの本当に嫌で、人格否定されてるの嫌みたいな言ってて、僕は逆にそうかなと思ったから。いやそれはダメや、いやその時は私に一回でも聞いてくれたよかった。そう、まあ、エラちゃんあかんで、私に聞かなあかんで、それは私がちょっとまあそれなりの状況を説明できたかも分からへんや。だからその辺でまあ誤解を生むようなことになる可能性があるわけや、なんかねめっちゃ泣いてたんですよ、もうしんどいしんどいって言ってて、自分というの見られ方とか、自分がそのアル中やって見られるのが嫌やと言ってたんですよ。でも見られるの嫌やったって誰が見てもアル中やろ。そのものやろほんまに。あんなきゃやっぱりお酒飲んでガーッと言うてたら正常じゃないと誰でも思うやん。ほんでだんだんとやっぱりそれが、ね、強くなってきてるから、ほんで心配になってきたんよ。もう単なるパフォーマンスじゃなくなってきてるわけや。いやだからパフォーマンスはかめへんねんけども、だからできんのんなんじゃないですか。そうそう、できんのんなんやで、ほんまのできんのんなで、出た瞬間からすぐ酒ガンガン飲んでたから、そうあれがもう坂田恵子っていうのがあったんですけども、で本来は坂田恵子を探そうっていうのは僕の中ではなかったんですよ。でまあジョー君もやって、あそれは答えやったんってすごく分かってよかったな。まあでもそれはな、お互いのやっぱし あれどないんかな、やっぱしあまあ恵子ちゃんをやっぱし何とかしてあげなあかんいうその熱い気持ちは同じやん、形は違えども、いやそれはそれではすごいいいと思うよ、あいつねしょっちゅう揉めるんですよ、来た時ね、いろんなこと揉め事起こして。いやそれ知ってるねみんなな、もうなんかこの街入ってこないんだって、もう頭下げて、もうそれがもう精一杯で、
ケツ拭きたいとか、こうするの方が早いんだろうそれも知ってる、私はナイラちゃんがケツ拭きしてるのは知ってるやんか。でもそれケイちゃん知らんねんな。だから私がケイちゃんにちょこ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 エラちゃんがケツ拭きしてんねんっていうのはちょこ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 私伝えてるんやわ、うん、その度にあの子自身も感謝してるような言葉は来るし、うん、でその時やっぱエラちゃんにも素直に謝ってる時もあったやんか、うん、だからエラちゃんもそれなりに陰で一生懸命やってくれてるのあの子も知ってんねんって。でもその時に僕とすればなんかどうやっても坂田恵子ケツ拭きとその有村坂田恵子っていうのは酒飲んで、でもなんかこう僕ねビートたけしの本がめっちゃ好きで、芸人というのは売れる芸人もあったりとか、まあ、中途半端な芸人で酒飲んで抜かれずに芸人もあって、でもそれっていうのはどうであったとしても一つの形として死んでいくんやみたいな、でボクサーもそうやみたいなの書いてたんですよ。でそういうのはあったから坂田恵子という一つの人格としてああいう酒飲んで抜かれ死んでいくのも俺一つのあいつの人生であり形かなと思ったけども、なんかこう違う人間が違う、いやそうじゃないと手の差し伸べ方が変わってて、でもそういう形というのは僕なかったんで、だから人って救えるものなら救えた方がいいもちろん、まあ、のたれ人もその人の一つの生き方かも分からへんけども、うん、まあ、できるなら選択肢が多い方がいいや、うん、のたれ人のも一つの選択肢なら、うん、元気になってまた違うように生きていくのも選択肢や、うん、だからその選択肢いうのは一つじゃないわけや、うん、だから選択肢いうのは数が多い方が絶対いいと思うから、うん、そうですね、そういうことやねんと思うな、うん、なんか出会った頃はこの町はそこで歌ってるけども、こう投げ銭が5円とか1円で、そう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 、でそれをなんかこうこいつで有名にさせてあげようと思ったんですけども、その先のことを考えてなくて、2年で俺は絶対やるからって、2年の先のことを考えてなくて、先のことはあいつ新しく生まれ変わって、いやでもそこまでは分からんで、分かれへんね、そんな先のことまで言うてもさ、そんな分かれへんって、うん、だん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 とやっぱりこうステップ踏んでいって、あここまで来たからこっからまた先のことを考えようかっていうのがそんなもんや。最初から本音で仮に先のことを計算しとっても先の通り思った通り行くわけないやん。なんかある程度のステップに行ってまた次のステップという形で登っていくんやろ。いや最初からそんなもん無理やで、当たり前のことや。なんで私こんなこと言うねん。ババなんや。そう私は思うよ。いや本音依存症いうのはやばい、まあ、あの治療は難しいって言うやんか。難しいでしょうね。でもな、簡単やったら依存症ちゃうねん。今日やめん言うて、そうじゃかほんで明日やめますわ言うて、ほんな依存症ちゃうわけや。依存症やからこそやな、やめにくいわけや。だからその依存症いうのは長年にわたって依存症になったんやから、長年にわたってやっぱ治療せなしゃあないんや。だから依存症いうのはやっぱそういう病気だと私は思ってるから、まあ、仮にあの子はちょっとやっぱり寝だけぐらい飲んでも私は許そうかな思うよ。そんな急に言うてバシッと切れるもんちゃうね。俺もそれあったんですよ、うん、急にはね絶対無理やなと思ったけど、無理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 。でも本人はね、うん、見た感じで言うと、うん、ほんまに完璧立ってるかなとは思いました、ね、いやでも今はそういう風に精神的にも安定してお酒も飲めへんような状態になってて、まあ、またなんかストレスが発生するとまたそっち側に行く可能性もあるわけ。それをうまいことクリアしてあげるのが依存症の治療やと思う、ね、人間ストレスあるからそのままスーッとスムーズに今のままで行くってのはまあ難しいよね。その度にやっぱりなんとかそれをクリアしていって、ね、クリアしていってっていう形で治療っていうのは、うん、まあ、やっていくと思うね。毎回毎回そんなも挫折のないような治療はないで、うん、そりゃそうや。いやそういいこと言うなほんまに。いやお前当たり前、何年生きてると思ったら73年ババー。いやでもお前挫折、そうですね挫折のない。でも本当にまあ挫折した時はオバートはどうしていくんですか。挫折した時はまたあかんでやって注意せなしゃあないから、ま、おばあはそうですね、ババーです。おばあはねやっぱそういう注意する側ですよね。私はいつもあの子に対してはどっちか言ったらものすごい怒る方やから、うんうん、まあ、僕とすればやっぱほんまに前の人と一緒に愛で支えるしかないんかなと思うんですよ。今回本当にみんな気づいてるのはいろんなコメントバーってあって全員愛なんですよ。あの人間に対しては本当にみんな気持ちが感情移入してて、いやそれもそうやしな、うん、私も思うんやけどな、あの子がそういう治療を受けることによって、うん、あのアルコール依存症の人も世の中たくさんおるから、うん、まあ、ちょっとでもまあな励みになるやん、うん、あの人もやってんねやったら私も本田そういう風に頑張るかいう、まあそれは言ってましたね、うん、本人がね、だからそれでもええと思う、ね、私のような依存症の人が
私のやってるからやめようと思って、めっちゃいい話したのと思って、だからそれはすごくやっぱりしな、影響力、今力持ってるやん、影響力をこうな及ぼすような、だからそういうことではやっぱりある意味自分だけのことじゃなくって、他の人もそういう風にしようやっていうような、まあ、メッセージやからな、だから余計にやっぱり自分はしっかりせなあかんっていうようなことになるわけや、だからそれを崩さんようにやっぱり見守ってあげるのがやっぱり周りの人間やと思うから、みんなのやっぱり協力も必要やっていうことや、ほんまにそうですね、なんかこう良くも悪くも坂瀬恵子ってね、愛に囲まれてるんですよ、そうやな、うん、まあ逆に言えば幸せやわな、そんなけど、いや本当に幸せ、うん、なんか普通の自分も感じてるし、なんか普通の人やったらもう病院振り込んで終わりやっていうのは考えやんか、でもそうじゃなくってこんだけみんながさやっぱしこう心配してくれて、うん、心配してくれてやってくれるっていうのはやっぱしあの子にとってはやっぱし大きなやっぱしあれやからな、うん、愛やからな、うん、だからそれやっぱ普通の人じゃないんやから、まあ、それぐらいのことはやっぱり期待に反するようなことはあんませんようにせなあかん、うん、そう思う、まあ、うん、恥ずかしいね、僕は浜ちゃんもそうですけども、一回かかった人形衣装俺付き合っていくつもりやったから、でも浜ちゃんの方がまだあのあれやな、プライベートおとなしかったないや私は、いや私ほら浜ちゃんもよう知ってるやん、ほんでやっぱり外で飲んどってもおとなしいもん、ギャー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 言わへんもん、ほんでやっぱりちょっとカメラ向けたらギャーギャー言うけど、そうそう、普段は割とそんなに言うほどあんな稽古みたいにうるさなかったね、ケイちゃんはもうお酒も飲むともギャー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 うるさくなるような、そう、そうそう、そういうレベルまで行ってたから、全然違う場所でも行ってましたもん、うん、だからすごく心配やったんよ、うん、そういうことか、そういうことやね、うん、僕の中で、うん、カメラ回ること予測してやってるかと思ったんですよ、そう違う違う違う、うん、だからエラちゃんは俺はそういうの見えなかったから、うん、だからエラちゃんは見えへんの無理もないんやんか、毎日接してないから、私はやっぱりほぼ毎日みたいに接してなかったも情報が入ってくるから、いろんなことで、だから余計にちょっとやっぱこれはもう治療に走らなあかんような状態かなっていう、うん、いや本当にそれ聞いて よかったのかな、うん、だからエラちゃんは私に一言言うてくれとったら、うん、もうちょっとまた変わったかも分からないけど、おばな聞きますよ、うん、みんなねずっとあいつも追っていくと思うんですよ、ただまあここの支えとして僕とジョー君がいて、あと厳しい役としておばがいて、まあまあまあ、うん、それもねほんまに含めた上で、まあ私が来てる間にな治ってほしいわ、まあ、治るええんじゃないですか、いやあんな治療はそんな1年2年治れんで、うん、でも長いね、うん、僕もね22、3ぐらいの時はお店やってて、うん、僕とすれば自分でもみんなで一番大きいお店やってたんです、うん、その時はね、で自分が求められることっていうのはパフォーマンスで、酒飲んでわーってもう盛り上げてみたいな、うん、で他のやつは接客してみたいなあったんで、似たような感覚やったんで、うん、それが何年間も続いて、あいつ気持ちは分からんでもなかったんで、ただ僕とすれば今の自分があるわけじゃないですか、でもそこにはエラちゃんなりの計算があったと思うね、うん、彼女の場合はそう計算はもう何もなくなった状態やったから、だからエラちゃんがそうして働いとってパフォーマンスをやることになっていうのは自分なりのなんかいろんな意味での計算があってやってたから、冷静に物事が見れるとこはあったけど、あの子の場合はもうそれを超えてたから、お酒によってその冷静さがもう判断ができなくなってきてるから心配になったわけ、僕はねそれはなかったんですよ、うん、そうでしょ、だからまあそういう場合はやっぱりちゃんとまあ、あの冷静な状態でもう演じてるっていう感じ、演じてるんやから、うん、演じてるんじゃなくなってきたから心配やったんや、演技じゃなくなったから、そういうことやね、感じ取れんかと自分がしてもまだや、違う違う全然違う、だから全然違うで、うん、だから数に戻れるやすぐに、はい、演技やから、うん、でも演技じゃなくなってきた場合は数じゃないね、それが数やね、うん、だからその辺の違いやな、うんうん、まあでも良かったな、うん、なんか本当に僕の中で、ね、なんかこう有名すぐとこができたんですけども、それその作曲のことはねあんまり考えてなくて、いや本当に良かったなと、うん、これからも作品で見せます、私のことも考えてください、酒のこと、いやおばあのおばあの場合はもう俺あのあのおじいとの対決があるんで、何の対決、年末に野球券するじゃないですか、うん、20万で俺が勝つんですよ、で前段にしてそこからおじいが入ってきて、お何してんねん、何がでそんなに私の花が見たかったら、花見のおじいってのいますね、ここまでも見たいイラちゃんってやつでも OK、 俺の全裸何回も見られてるから、ね、
俺んちで遊びに来て、普通に風呂入って出た時にオファーいてるから、もう丸裸何回見てるか全然興味ないけどいや、こうキャーとか言うのは見てるじゃないですか。見てへんわ。あ、見てない見てない、なんやねんこんなもんかって、なんでやねんまあそういう感じやから、ね、まあほんまに今日はありがとうございました。ということでね、今日ね思うのはやっぱ坂田佳子とね、よくも悪くも愛されてるんですね。で僕はあいつ浜ちゃんもそうですけど、一生あいつと付き合っていくんで、うん、で今回のことも踏まえた上で人の向き合い方、付き合い方っていうのも勉強になりました。今日は本当によかったな、うん、じゃあと日本中のアル中の人とかこの機会に治ればいいかなと思います。今日はありがとうございました。おっ。